とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、数日前に出したショート動画、ツルハシを鬼のようなスピードで振ってるってやつ。だね、あれのコメントで、どうやったらそんなことになるんですかと、コメントもありましたし、まあ、それは知ってるねっていうコメントもありました。まあ、知ってる人は知ってるんでしょうね。確か、他の YouTuber さんが、これは先にやってたと思うんですけども、俺はね、マルチで、それ使ってる人を見て、衝撃だったね。うん、マルチで入ってきた人が、もうとんでもない速さで、サイスを振りまくってて、チートかなってちょっと思ったの。でも、まあ、その人をよく見てたら、ネタはすぐ分かった。あ、なるほどねって、もう一発で分かりましたね。で、その答えなんですけども、この装備が必要です。釣り竿だね。釣り竿を、連打すると、こんな感じになります。あ、ちなみに、連射パッドが必要です。連射パッドは、絶対に必要ですね。連射パッドで連射をすると、こんな感じになります。で、ここに、通常武器で攻撃を、同時に行います。そうすると、こんな感じになるのよ。今回は、斧で攻撃してますね。うん。まあ、斧は、通常で行くと、これぐらいの攻撃速度なんだけども、釣り竿と合わせると、こうなります。もうね、キノコの3倍ぐらいの攻撃速度が出ます。もうキノコいらずだね。ただ、注意してほしいのが、これができる武器は限られてるっていうことですね。攻撃が、初手がね、早いやつ。最初のダメージが、すぐ来るやつじゃないと、使うことができません。まあ、ファイアブランドとか、シアダガーとか、ダガー系なんかは、すぐに攻撃が出るので、この、裏技が使うことができます。ただ、このね、覆われた怒りとか、あとは、星なき夜、不滅のナイフとか、そういうやつは、振りが遅いやつは無理なのよ。こんな感じになります。うん。だからビクビクしてるだけで、攻撃することはできません。うん。ちょっと惜しいんだよね。星なき夜とか、この覆われた怒りで、ガシガシいけたら、いや、それはそれでちょっと、ゲームバランスが崩れるけどね。ダメなんだけども、まあ、使える装備は限られてるっていう感じですね。うん。で、普通には使えなくても、キノコを使うと、この裏技ができるっていう装備もあります。まあ、この、ツルハシなんかはそれだね。ツルハシは、釣り竿とだけだったら、攻撃ができないけども、キノコと合わせると、こんな感じで攻撃することができます。これものすごい火力です。とんでもない火力。うん。で、俺がね、今一番欲しいのが、これなのよ。フロストサイス。あ、これショート動画でも言ったね。フロストサイスがとにかく欲しい。まあ、監視のサイスでもいいじゃんと思うけど、監視のサイスはチェーンがついてて、ちょっと使いにくいんだよね、俺としては。なので、フロストサイスを探してます。うん、理想エンチャントは、流れ込む魂と、衝撃波旋風うん、と、あと、クリティカルかなんかがついててくれればいいかな。理想としてはね。うん、なぜこれかっていうと、やっぱり、流れ込む魂は、カバンビルドの時に絶対必要になるので、これはね、欲しいとこなのよ。うん。カバンでね、行って、変更の敵が出てきたら、これで、ぶっ倒すっていう、そういうやり方。まあ、今後はね、それを目指して、探していきたいと思います。はい。ということで、今日は釣り竿を使った裏技、やってみました。知ってる人は知ってると思うんですけども、知らなかった人は、やってみてください。かなり、面白いです。俺もね、これ、欲しい装備が増えちゃいましたね。
うん、集会がまた楽しくなりそうです。ではまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。